よいしょ。黒いの取っとけ。はい。はい、じゃあ、重油をね。そう、それで、明日のさ、午前中の様子よく見てみてください。はい、頑張ってそうだったら、ちょっと明日お休みして、明後日にしてください。はい、そうですね。明日の午前中に見ていただいて、ちょっと明後日って先生お休みじゃないんですか？明日が、明日がお休みなんですよ、ここ。水曜日はね。今日火曜日だよね。そう、明日は休みなんだけど、まあ、入院してる子いるから治療はしてるんで、10時ぐらいには私が来ますんで、みんなもっと早いんだけど、だからもししんどそうだったら10時ぐらいに電話して、はい、連れてきてください。でこれは、はい、家から出るとかね。それと、まあ、様子はその体重しか書いてないんですけど、はい、結局今日はでも流動食をどんな日だかな、何書いてある、3.0 と、もう一回 3.0 だっけ、ここで 3.5 です。それで今が 6.0 だ、3回やってますね。だから9時くらいと、流動食はね、出てるんですけど、まあ、家では流動食はできないからさ、あれはちょっともう、一歩間違うと死んじゃうんだよね、はい、お薬だけですよね、やってもらえるんですよ。それと、これ、赤い方何回飲ませればいいか。いや、何回でもいいんですよ。だから、ここでは、ちなみに、1、2、3、4、5、6、6回飲んでます、赤いの。ごめんなさい。A が6回。そんで瓶も6回飲んでます。すいません、調子悪いからもう両方同じように飲ませてます。本当はこの調子良くなったらね、瓶の回数を2日に1回にしたいんですけどね、もうそれどころじゃないんでね、今ね。だからまあもう今日は飲んでるからなしでもいいし、もしやれそうだったら1回ぐらい両方ともやってもいいですか、ね、はい、というとこですかね。はい、じゃあちょっと待ち合いでお待ちください。それで10分ぐらいしたら出しますんでね。はい、じゃあお願いします。